はい、やってきてます。リープデイでございます。プログラミングを習った小学生だったりとか、あとシリコンバレーにね、沖縄県のリーダーを育成しようという研修で半年間こういろいろなことを学ばれた若い活気あふれる方々がですね、ビジネスモデルだったりとかをこう皆さんに向けてプレゼンしていきましょうというようなイベントを設けているということで、今本日お邪魔させてもらっております。ちょっと怪しい人を見つけてしまいましたね。どうも、守先生じゃないですか。募金しましょう。あ、この募金活動は一体こうどこに寄付される、それなんですかね。これは琉球フロックスの運営費に、はい、未来の沖縄に投資です。なるほどですね。それをこう、はい、いろんな方々の声掛けして、アンバサダーという役柄だったりするんですかね。そうです。インタビュー。琉球フロックスの代表理事をやっているひやねです。子どもたちの未来を作る上で、まあ、学校教育だけでは足りてないところがもう出てきてると思うので、まあ、こういう形民間主体で継続できるモデルを作りながら、その上で行政学校とも連携した新しい地域における人材育成のあり方を、これからまた10年20年と走りながら作り上げていきたいなという思いです。起業家マインドを持ってもらうというのがあるので、それを持っていろんな分野、まあ、公務員になってもいいし、政治家になってもいいし、企業もしてもいいと。今までの常識に縛られずに、まあ、知的好奇心を持って未来を作っていく、そういう子どもたちが沖縄にたくさん生まれれば、まあ、結果として沖縄の経済も成長しているし、日本が注目するようなあの島になるんじゃないかなと期待しています。多分親自体もこれからの教育どうあるべきかということを悩んでいると思うんですね。家族の声掛けとか考え方っても大事なので、今後は 親子でね、受けれるようなイベントも企画推進していきたいなというふうに思いました。これからの教育というのは今までの教育手法とは違うアプローチが必要だと思います。で、親の変化というのも、親の価値観を壊していくというのも大事だと思いますので、まあ、共にね、一緒にその分野も学びながら、素晴らしい人材、子どもをね、作っていけるように力を合わせていきたいなと、一緒にやっていきましょう。ありがとうございます。本日は勉強させてもらいます。ありがとうございます。行動することが一番。自分らしさを大切に。誰かじゃない、自分自身が。全力で行動しよう。さあ踏み出そう。僕たちは今大会を知るカエルなのだ。みんなまだ知らない、踏み出した先に君の未来が待っていることを。踏み出せない今を壊せ。 Hello everyone, please imagine a samurai is very famous everywhere and he is so cool. Here's an ultimate question. Who do you like? Mother or father? Okay, let's go! Why Japanese people? What? You don't like samurai? Oh! President delivers the thought of a shy and clumsy father to his child. Registration is easy. You just need to register you and your child's information. President makes the true intentions of children who uses the app visible. Don't you want to pass on your thoughts? That you were not able to tell face to face? Modern samurais! Stand up and go forward! Present times them. Present with samurai spirits. Thank you. I
ということでお疲れ様でした。お疲れ様です。改めてお名前頂戴してもよろしいでしょうか。ヘンタナタダシです。どのようなアプリ。そうですね、親父の思いを伝えるアプリでございます。なぜこう親父というところにフォーカスができた。自身の親父もまあまあまあ日本男児ということで結構頑固な方で、あまり愛を伝えられないんですけど、二十歳の誕生日の時に思いを言ってもらって、その時にすごい今まで思ってたものが全部洗い流されて、すごい幸せだなって、自分はこの家に生まれてよかったと思ったんですね。しっかりと伝える場面を作ってあげたかったっていうのが一番ですね。今後もうどのような形で発展させたいとか。そうですね、いろんなショッピングサイトの方に、こういう話を受け入れていただいて、親父にフォーカスを当てて、親父がプレゼントを子供に送る文化というのを、流行らせていただけたらなと思います。サービス作る中でこの心理学というものに興味を持って、でカラーセラピストという資格も実際にフログス中に取ったんですね。やっぱり人の本当の思いだとか、その人の本当の良さを引き出すことにすごく楽しいというか、一人一人が自分を認めてあげる社会になれるような、そのための第一歩の人材として、これから世界に羽ばたきたいなと思っています。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。勉強になりました。はい、ありがとうございます。